ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ大宮より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただく車がランボルギーニウラカンスパイダー2017年式11300キロ、こちらの車両になります。はい、ちょっとあの長いんで端折っちゃいましたけど、そうですね、正式には LP5802 ということです。はい、2モデルの今回ご紹介になります。でこちら実はあの大阪店のセールス、はい、岡セールスの一押し車両なんですよね。はい、そうですそうです。ちょっとあの強奪してみました。それさっき電話で言ったらあのそういう言い方良くないです。はい、たまたま大阪店の方で、はい、ウラガンスパイダーの買い取りが続いて、はい、まあ、在庫はちょっとそうです、ね、はい、重複するものがあったんで、はい、まあ、大宮店の方に回ってきたりということで、はい、いただきました。結構今ウラカンの人気が上がってきてる、ね、上がってますね。はい、なんか中古車市場の価格もなんかこうじわじわ、はい、じわじわ来てますね。はい、あとお問い合わせなんかもかなり増えてるみたいな、はい、増えてます。どうもなんかこのモデル末期に近づいてるんじゃないかと、はい、あと次をあの予感させるのが、はい、あんまりちょっとこうそうですね、あの排気量がダウンしたりとか、ね、まあ、気筒数減ってきたりとか、まあ、そういった噂もありますので、その辺でちょっと今こう人気が上がってきてるのかなって気はしますね。乗っとくべき1台なのかなと。そうですね。はいはい、でちょっと裏から振り返ると結構あの複雑なんですね。はい、あのバリエーションというか。そうですね、バリエーション様々ありますんで、はい、で、大きく分けると前期後期、前期後期ありますね。はい、で今回ご紹介させていただくのが前期で、はい、しかも肉モデル、肉モデルですね。で肉が後半から出てるんですよね。そうです、だいたい四駆が出てから2年後ぐらいに出たんですかね。はい、はい、そんな感じでちょっとずれて出てるわけてますね。はい、なんでその後出しの後出しですね、はい、モデルになると、はい、で四駆でもともとなんかこう開発されて、はい、肉を足した感じじゃないですか、はい、旗から見ると、はい、ただそうじゃないみたいな、じゃないですね、もう肉を出す設定で作ってる感じですかね。はい、まあ、タイミング的にはその後から出てますけど、はい、基本的にはその肉モデルっていうのも視野に入れてもう開発からしてるってことなので、はいはい、そうです。はい、その辺考えると、はい、かなりこう肉四駆で個性も違いますし、違いますね。はい、結構その乗り手の、はい、好みなんかも変わってくる、変わってくると思います。はいはい、でまず外装も結構肉四駆で違うんですよね。違いますね。はい、で四駆モデルだとこう、こう、そうですね、ちょっと表現難しいですけどね、インサートに食べましょう。はい、こうなってこう下がつながってる、はい、そうです。はい、で四駆モデルになるとこう、はい、両サイドがこうなってた、はい、ただこれ原車をまじまじ見るのちょっと今日初めてかもしれないですけど、あ、そうですか。はい、あの写真より全然かっこいいというか、そうですね、あの写真で結構撮るの難しいんですよ。あのなんていうんですかね、こうのっぺりと写っちゃったりとか、ボテッと写っちゃったりとか、まあ、ちょっといつもそこは苦慮してるんですけれども、あの写真で撮るよりも、あの見ていただくよりも実車を見ていただきたい車です。はい、実車の方が全然かっこいいですね。はい、どうしてもなんかこう写真でこう下から撮ったりすると、はい、ここがすごく強調されちゃいます。はい、でここの立体感が消えちゃうじゃないですか。消えちゃいます、消えちゃいます。原車見ると、はい、ここのダクトすごく立体感、立体感出てますよね。はい、だとこのルーバーがすごく効いてるなっていう。はい、そうですね、四駆モデルってここメッシュじゃないですか。メッシュです。はい、それが肉モデルになるとこのルーバーになるんで、はい、これはこれでかなりかっこいい、かっこいいですよね。だもちろんその好みで肉のバンバーがいいよとか四駆のバンバーがいいよとか、はいはい、もっと言えばもうエボも、そうですね、結局車の奥か、はい、車の形大きく変えずにバンバーの形状を変えてるじゃないですか。はい、しかも肉四駆で、はいはい、だその辺もあるんで、まあ、この辺は好みだと思うんですけど、そうですね、あのちょっと四駆肉で、はいはい、肉より四駆のバンパーの方がかっこいいなと思ってる方は、はい、ぜひちょっと一回肉のバンパーは実写見ていただきたいですね。そうですね、これ多分写真で見るのと全然印象違ったっていう方は少なくないんじゃないかな。はい、で今回パッケージが入ってるということで、はい、各部もしっかり黒くなって、黒くなってますね。はい、これいいですね。はい、で今回あのボディカラーは標準のソリッドのホワイトですけど、はい、そうです、この相性も結構いいですよね。このツヤの黒とホワイトで、はい、なんかちょっとメリハリが効いてる感じ、効いてますね。はい、で当然ヘッドライトなんかは LED ですね。はい、こちらなんです。はい、あとはすごくいいと思うのは、はい、裏感でやっぱりこのサイズ感、サイズ感、そうですね、あと脅威の低さ、はい、そう、これに限ると思うんですよ。限りますね。はい、これ結構コンパクトサイズというか、はい、ミドルサイズのスーパーカーの中でも割とちっちゃい、はい、コンパクトですね。はい、全然フェラーリのはい、V8 モデルなんかよりも全然ちっちゃいですね。はい、で長さも全然短いんですよね。短いです。で、まあ、F8 だったりだとか、はい、もちろんその辺なんかよりもちっちゃいですし、はい、あとは最近出た296、はい、あれよりかもさらに短い、短いですね。はい、で幅に関しても全然狭いということで、はい、だ結構どうしてもスーパーカーっていうと、はい、なんかちょっとこう大きくて幅もあってっていうイメージからすると、はい、
割とこう維持のしやすさだったりだとか、そうですね、駐車環境 の、 この選ばなさっていうのは、はい、まあ、もちろんその低さだったりだとか、はい、まあ、幅がないって言っても1900ありますからね、はい、そんな中でも割と乗りやすい一台なのかな、そうですね、はい、そして早速横に回っていきましょうか、はい、足元結構今回豪華ですね。そうですね、オプションの20インチの単造ホイール、はい、そしてセンターロック、センターロックですね、そしてその奥にはカーボンセラミックということ、はい、でさっきなんか板尾さんに聞いたら、はい、結構あのカーボンセラミックの装着率は市場でも高い、高いと思いますね、はい、あの標準だと普通の金属の、はい、金属ですね、はい、ウェーブローターですよ、はい、あのアウディなんかと同じ、はい、で今回の車はカーボンセラミックになってるんで、まあ、足元の軽量化と、はい、あとダストが出ないようにして、ダスト出ないですね、まあ、出ないっていうのはちょっと語弊あるかもしれないけど、そうですね、あの目立つんですね、汚れにくいということで、はいはい、なんで、まあ、足元ピカピカで乗りたい方なんかには非常におすすめの組み合わせかなと、はい、であとなんといっても見た目がやっぱり、そうですね、いいですね、いいですよね、はい、やっぱりここ色気重要じゃないですか、そうですね、でやっぱりこう他のスーパーカーって結構カーボンセラミック標準の車も多いですね、多いですけど裏側そうじゃない、はい、まあ、ここついてると嬉しいかな、はい、そしてホイールがちょっと戻りますけどセンターロックということで、はい、センターロックは意外に少数派なんですか、センターロックよりも五欠の方が僕は多いんじゃないかなと思いますね、板尾さんの経験からいくと、はい、おそらくそうじゃないか、はい、ただもちろんそのホイールの選択肢だったりだとか、そうなんですよ、あとその出面の調整っていう部分に関していくと、はい、まあ、五欠の方が分があるのかな、そうですね、はい、ただレーシーさとか、はい、そうですね、このスタイリングがいいっていう人もやっぱりいらっしゃいますんで、まあ、本当にそこも、まあ、好みというか、まあ、見た目にこだわって選ばれているのかなっていう気はしますよね、はい、おそらくその実用性の部分だったりとかっていうのは、はい、まあ、大きくは、はい、変わらないですよね、そうですね、まあ、もちろんその緊急時に外しやすいとか外しにくいとか、はいはい、あとその車外のホイールつけた時にあの選択肢があるとかないとかっていうのも、そうですね、そういうところですよね、はい、まあ、普通に乗っていただく分には、はいはい、大きく変わるところじゃないんで、はい、まあ、この見た目で、そうですね、はい、選んでいただいてもいいのかな、はいはい、そしてあとはホイールが単造の20インチということで、はい、標準が19インチ、19、はい、でこちらが真っ黒黒の20インチ、そうですね、これホイールかっこいいですね、これいいですよね、いい感じです、すごく、はい、ただあの出面はやっぱりこう、そうなんですよ、ボンドスタイルといえばもうちょっと出したい気がしますけど、そうですね、もうちょっとこう出したいなっていうところではありますね、ただセンターロックだとその微調整そうですね、なかなか難しいんで、そうですね、はい、まあ、車外のホイール入れて入れちゃうっていう、これを取っといていただくとか、はいはい、そういう方法がいいかなって感じですね、あとタイヤは標準の P0、 はい、これタイヤちょっとあれですね、ちょっとなんかムチッと感が出てるか、なんかちょっとこのタイヤも変えたいなってちょっと思っちゃいましたね感じですよね、一応これが全部この P0 入ってるってことなんですけど、はい、スタイリング的になんかちょっとこう結構タイヤのイメージって重要ですね、いや全然変わりますね、はい、足元の印象変わります、変わります、変わります、でフロントはこのリムガードがこう結構バチンって出てる感じですけど、はい、ちょっとこれあと後ろ見てみたいと思いますけど、はい、後ろは逆にこのリムガードがあんまり見えなくて、見えないですね、はい、ポコッと出てる感じ、そうですね、丸くなってる感じですね、まあ、今回の車は1万キロってことで、はい、まあ、ちょっと年式的にはちょっと立ってますけど、そうですね、まあ、タイヤは全然まだ大丈夫ですかね、はいはい、そんなに硬くもなってないし、はい、溝も全然あるんで、まあ、この辺は好みで触っていただいてもいいのかなと、はい、あと今回の車はリフティングも、はい、リフティングついてます、やっぱりこの辺の低い車は、はい、リフティングがないとちょっと厳しいですね、嬉しいかなと、はい、であとは横に回っていくとミラーが艶消しのミラーになって、はいはい、この辺も触ってもいいのかなと思いました、そうですね、全体的に、まあ、ちょっと艶黒の部分が多いので艶黒にしていただいてもいいですし、同色とかもありなのかなっていう感じですよね、ボディ同色もいい感じですよね、はい、確かに艶黒が他にあんまりないんで、はい、ちょっとここ、浮いてるというか取ってつけた感が少しあるのかな、ね、はい、まあ、この辺も好みで、はい、ボンドスタイルやっちゃいましょう、はい、もうできます、はいはい、そしてあとはもう全体的なスタイリングと、はい、あと高さが1200、はい、をなんと切ってるってこと、はい、これがいろんなその車のレビューを見ましたけど、はい、1200を切る車っていうのは、はい、やばいってみんな書いてそうですね、はい、そんな車はほぼないないですね、はい、本当にマクラーレンの650とか、はいはい、一部の車種がその1200を切るぐらいですよね、でもうスパイダーなんでよりそれがなんか強調され、はい、強調されますね、はい、もう脅威の低さ、はい、ここっすからね、そうですね、ちょっとこれはやっぱり他にないないですよね、はい、だ本当にだから街とか走ってても、はい、ちょっとこうミニバンとか、はい、SUV とか乗ってて、はい、隣に裏感来るとびっくりしますよ、はい、そうですね、えっていう、はい、
本当に低さが本当に感じると思いますよね、はい、そしてこのスタイリング、はい、でなんかこれあれなんですよね、日本の折り紙をなんかモチーフにしたルーフデザインなんですよね。あ、そうなんですね、はい、あ、そうなんですね、はい、ただロードスターだと、はい、ここから後ろもそれが反映されてるのか分からないですけど、はい、ちょっとこの特徴的なちょっとカクカクっとした、そうですね、はい、こう角が立った感じのデザインですよね。これ最高じゃないですか、はい、この後ろにつながるこのラインと、そして後ろ、はいはい、ホイールも同じく20インチ、はい、タイヤサイズの方が305、はい、3020、はい、そしてこのタイヤのちょっとムッチリ具合ですよね。そうですね、ちょっとこのムチッと、はい、ただなんか肉モデルっていうちょっとあの、はい、意識があるからかわかんないですけど、はい、なんかリアのこのたくましさは決して悪くはない、まあ、そうですね、逆になんかフロントのちょっとこのそうですね、はい、ちょっとこれタイヤの薄さと引っ張りがちょっと気になる、結構違いますもんね、はい、前と後ろで比べますと、ちょっと後ろのこの力強さはありますよね、はい、そして後ろも当然カーボンセラミックになっております、はい、サイド別体のタイプですよね、はい、はい、なっております。そしてリアも行きましょうか、はい、そしてリアに行くとリアもあの肉四駆でデザインが違う、違います、はい、ここが大きいのが肉モデル、肉ですね、はい、はい、四駆モデルになるとここがちょっと小さくなって、はい、ちょっとシュッとした、でここの形もちょっとだけ違う、ちょっと違いますね、はい、なんでこれって比べないと、そうなんですよ、なかなか、はい、で僕らあの販売させていただいたり、はい、あのカスタマイズ紹介させていただいたりするんで、はい、あの見れば分かりますけど、はい、一般の方だとなんかあんまりこう、ね、もう好きな方じゃないと分かりづらいですよね、多分区別つけられないかなって気はしますよね。ただ比べると結構印象違うので、違いますね、はい、まあ、この辺は僕は個人的にですよ、はい、あの肉のリア結構いいなと思って言ってましたねさっきね、はい、ここのデカさっていう、はい、前回あの東京店ご紹介させていただいたのは4モデルだったんで、はいはい、どっちかっていうとこっちのリアはのがいいですね、はい、いいかなと、はい、でちなみに前はエボがいいだからルックス感はないんで、はい、もしかしたら移植とかっていうのも、まあ、できるんですかね、ちょっと聞いたことないんで私は。あとなんか車外のバンパーもさっき聞いたら、はい、あるってこと、ね、あ、そうですね、はい、まあ、そういったものでドレスアップして、はい、まあ、自分色にちょっとカスタムするのもありですね。あと今回テールランプもしっかり黒くなってると、はい、ちょっと音の方は最後聞いてみたいと思います。そうですね、はい、じゃあ続いて内装見てみたいと思います、はい、これ内装が結構あのパターンというか、はい、あるんですね。そう、いろいろありますね。あのダイヤモンドのステッチが入ってるやつ、はい、あります、あります。一覧見るとそのステッチ の, その種類もいろいろあったり、はい、あります、はい、まあ、組み合わせもいろいろあったり、はい、今回の車はこの黒のレザーと赤のアルカン、はい、アルカンですね、はい、こちらのコンビのシートになっている、はい、でステッチが赤いステッチ、はい、これ絶妙ななんか感じで、いいですね、バランスが、はい、やっぱりちょっと屋根が開くモデルって、はい、内装の色気って大事じゃないですか。大事です、大事です、はい、で適度にこう派手すぎず、はい、はい、まあ、もちろんそのもう時間十分派手なんですけど、はい、なんかこう真っ赤っかとかなんか、そうですね、はい、なんかこうとてつもない色じゃないんで、はい、割とこう乗りやすいのかな。そうですね、はい、あと今回の車はブランディングパッケージ入ってるということで、はい、ヘッドレストにランボルギーニのマーク、まあ、入ってます、はい、でもこれくらいちょっとお金取らないで入れさせてくれよって思いますけど、普通に入っててほしいですよねあのメーカーのロゴを入れるのに有料ということで、はいはい、そして内装他のところも、はい、まあ、同じく赤のアルカンと、はい、赤のステッチ、はいはい、だとステアリング、はい、やっぱりこれは1万キロでも、はい、ちょっと他の、そうですね、スウェード調のステアリングに比べて、はい、痛みというか、はい、消耗早いんですね、はい、早いですね、はい、これ数々ウラカンを販売させていただいている、はい、岡販売員に聞いたところ、はいはい、標準装備だったそうですね、もう標準で漏れなくこうなりますね、はい、素材のあれなんですかね、多分素材だと思います、はい、なんで別にその扱いが雑だとかとかっていうわけではないですね、なんかちょっとそういうわけではなく、はい、まあ、経年劣化はちょっと早い感じですかね。ただスウェードって言ってもメーカーによっていろいろこうダイナミカとか、そうなんですよね、はい、違いますからね、いろいろな種類ありますから、はい、まあ、ランボルギーニの場合はちょっとこの使用感が出やすい、出やすい感じですね。今回の車もちょっとその距離と見合わないぐらいのちょっとダメージ、はい、出ちゃってますけど、はい、これも言っていただければ、もう全然張り替えとかそういうのもありますので、はい、まあ、新品交換していただいてもいいと思いますし、はいはい、まあ、この辺触っていただいてもいいですか、はい、こんな感じの内装になっております。じゃあ続いて乗ってみたいと思います、はい、僕このザコじゃないですか、はいはい、このスパイダーのいいとこ、はい、乗り込みやすいわかります。どっちかっていうと毎回言ってるんですけど、ランボってなんかこうちょっとシールじゃないですか。そうですね、わかります、わかります、ちょっと作法を必要とする、はいはい、
なんでこのルーフもちろん普段閉めてれば、はい、乗り込むってこうなんですけど、ね、開いてると非常に乗り込みやすい、普通に乗れる感じですよね。そしてスカーフプレートというかこのサイドステップの方ですね、はい、はこの裏間の、はいはい、プレートも入ってて、マットもこのコンビの、はいはい、トリコロールカラーのラインの入ったマットになってると、はい、マットの使用感もあんまりないですね。あんまりないですね、はい、割と距離を吸うということで、はい、なおさらなんかハンドルのこう使用感がそう目立っちゃいますね、はい、目立っちゃう、はいはい、そしてシートは、はい、どうでしょう、割と悪くないです、はい、スポーツシート、はい、ランボーとかの、はい、に比べるとだいぶ乗りやすいです。そうですね。ただリクライニングがほぼしないんです、ね、まあまあ、すいません、こういう形状なので、はい、これシートをこう前に出してもこれ結構前出すじゃないですか、はい、限界ぐらい前出すじゃないですか、はいはい、そろそろ止まりますねきっと。これぐらいしかいかないです、いかないですね、はい、で僕の理想的にはこのぐらいの角度で、はい、もうちょっと足元確保ゆとりがあるぞってことですよね、はい、したいんですけど、はい、ちょっと僕の体型ですよ、僕の体型の場合はベストな位置に持っていけないです、はい、ちょっと足元優先でセットすると、はい、もうシート一番後ろだし、そうですね、はいはい、まだいけるのか、あまだいけますね、ただ一番後ろではないですね、と背もたれが立ってくるので、はい、そうするとそうですね、だいぶ背もたれが立ってる感じなんで、はい、ただちょっとこれは体型、そうですね、高身長で足の方が長い方は結構きついと思うんですよ。足長くないはずなんですけど、はい、まあ好みがあると思う、そうですね、はい、この角度と足のそのダイトさに関しては、はい、なんでこれはちょっと一回座ってみた方がいいかもしれない、そうですね、座っていただいて確認は必要だと思います、はい、そして高さも割と感じます、はい、はい、車が低すぎるからなのか、はい、シートの高さを感じます、はい、感じますね、でこれで一番下ですもんね、今多分一番下になってるはずです、逆にこれ上げて使う人いるのかなってぐらい、はい、いやこれ上げちゃうと、はい、開いてる時いいんですけど、はい、閉まってる時多分頭がもう突っかかっちゃうと思うんですよ、ね、そうですよね、はい、だってこれ結構上がりますよ、前だけですけど、はい、そうですね、はい、これはちょっと、はい、要確認というか、はいはい、そしてランバーサポートもついております、はいはい、そしてシートの感じはサイドサポートすごく硬いんですけど、はい、割とこう包み込んでくれる感じなんで、はい、本当にランボ のバケット、はい、シートで、はい、本当に15分が限界ですみたいな感じはしないです、ないです、ないです、はい、そして視界はもう本当にそうですね、スーパースポーツの視界です、そうですね、はい、はっきり言ってこう目線の高さここなんで、はい、思いっきり目の前にこのガラスの縁が入る感じ、はい、そしてもうガラスの傾斜と奥行き半端ないです、はい、半端ないですね、はい、そして先ほど触れたステアリングはこんな感じで、はい、もう全部手元でやる感じですね、はい、ウィンカーとライトと、はいはい、ワイパーと、はいはい、これフェラーリとまあ似た感じですよね、そうですね、手元で済む感じ、はい、でパドルはこのステアリングについてこないタイプのパドルが、はいはい、剛性すごいですね、剛性すごいですね、ここでちゃんと引けますもんね、はいはい、で大きさもすごいです、はいはい、そしてあとはモード切り替えのボタン、はい、はい、やっぱりなんかステアリングに全部集合しているとスーパースポーツな感じがしていい、そうですね、もうあとスイッチ類はなんか視認性とか、はい、使い勝手よりかも、はい、もう完全ビジュアル重視、ビジュアルですね、はい、この表示がだってちょっと上から見ると見づらい、はい、そうですね、見づらいですね、で全部規則正しくこうもうちょっと芸術ですね、はい、でこっちのスイッチも、はい、まあ、パワーウィンドウだったりリフティングなんかも全部規則正しく並んでる感じです、はい、で操作はかなり、まあ、使いやすいんじゃないかなと、はい、そしてあとはここがメーターが出るんですよね、出ます、油圧、油温、あと電圧から、はい、そうですね、はい、これあとでちょっと試乗の時見てみたいと思って、あとこの辺はちょっとアウディワーゲングループを感じるフォーメーション、はい、そうですね、はい、イメージできちゃう感じですね、このダイヤルとこの4方向のスイッチと、はいはい、この辺が、はいはい、一応使えるようになっております、あとは今回のお車は、ブラッククロームの、はい、パッケージが入ってるってことで、入ってます、これいいですね、いいですよね、はい、ちょっと高級感、高級感が出ますよね、はい、ちょっといい感じです、はい、であとはこれもいろんなレビューに書いてあったんですけど、はい、こういう一つ一つの演出、はい、はい、そうですね、はい、ランボルギーニ的に言わせればその間違って押さないように蓋ついてんだよって話ですけど、はい、はいはい、もう大体蓋閉まってても押せるし、押せます、そもそももし押しちゃダメだったら、はい、押しても効かないようなギミックにしとけよっていう話ですからね、はい、ただそこじゃないじゃないですか、はい、そうですね、いちいちそういう儀式がやっぱり、はいはい、やっぱり乗る人のこの気持ちを高めます、そうですね、はい、必要なところかな、はいはい、
そしてあとはギアセレクター、はい、おなじみのやつです、はい、あとはサイドとあとルーフの開け閉め、はいはい、リアの、ウィンドウリフレクターの上げ下げ、はいはい、そしてアームレストの中はちょっと狭くって、はいはい、ケーブルと、はいはい、あとシガソケット、はいはい、そしてさっき入ってたのはマフラーの開け閉めの、はいはい、バルブですね。これもちょっと試乗の時にちょっとやってみたいと思います、はいはい、そしてあとは、はい、ドリンクホルダーついてたんでしたっけ。ドリンクホルダーついてます、はい、かわいい、はい、かわいい、はい、これちょっとでもあれですね、ペットボトルとか厳しいですね。ちょっと厳しいですね、あのサイズやっぱりちょっと限られてしまいますけれども、ついてます。コーヒーの缶ぐらいですよ、はいはい、こちらもついてる。で、この結構ない車もあるじゃないですか。ありますね、はい、でそんなに広くはないですけど、はい、一応まあちょっと入るかなって感じですね。あとこの下にちょっとだけ収納あるんですよね。あります、この、はいはい、隙間ですね。ちょっともうカメラで撮るのも大変な感じですけど、はい、一応灰皿と、はい、当然未使用でございます、はい、ラボルギーニ、はい、未使用の灰皿と、はい、これ吸う人いるんですかね。見たことないですね。一応ランボルギーニのロゴの入った灰皿、はい、未使用がついてきます。だともう本当に申し訳程度のこの小物入れスペース、はいはい、こちらがついてます。あと足元ペダルはあの割とタイトです。タイトですね、はい、めっちゃ近いです全てが、はい、そして当然フロントのホイールがありますからフットレストもだいぶこっちに寄ってて、はい、ただそんなにセンターずれてないのかなという気がします。そうですね、はい、ちょっとフットレストのこっち中央寄りなのがすごく意識ありますけど、はい、ペダルレイアウトはそんなに悪くないというか。そしてボネットエンジンルームの開け閉めのスイッチと、はい、あと上に行くとこれピラーとか全部アルカンなんですかね。アルカンですね。フェード調のこちらになってると、はい、でバイザーはこれですよ。そうですね。ちっちゃもしかしたら東京店の同じこと言ってるかもしれないですけど、もうガラスがこんだけ寝てるんで、はい、高さがないですからね。もうこれで十分ですね。バイザーがただこれでも下げるとほぼ前見えない、はい、見えないですよ。ほぼ見えないですね。通常の大きさだったらハンドル、はい、あのステーリングにくっつきますからね、下手すると、はい、本当にそうですね、はい、普通のサイズのバイザーってくっついてます、はいだってこれ下げちゃったらもうだって信号とか見えないじゃないですか。まず見えないですね、はい、だいぶ手前に止まってこう下から覗かないと見えないですね。そうですね、開けてるときはまあここから見えるんでいいんですけど、はいはいはい、閉まってたときはちょっと厳しいですよね。そうです、僕あの、はい、撮影で乗らせていただいたときは、はい、信号待ち上から見ました、ね、そうですね、はいはい、そんな感じになってる。そしてあとはルーフちょっと開け閉めこれからしてみたいと思うんですけど、はい、まずあの高さが、はい、あのもう出ちゃってます。はい、出ちゃってます。あのいろんなあの広告だったりだとかを見ましたけど、はい、あの外国の方のちょっと高身長のモデルの方が乗ってると、はいはい、みんな出てました。出てますね、はい、であの残念ながら高身長ではないんですけど高座高なんで同じぐらいの出具合、はい、だから結構あの風感じますよね。そうですね、あの、はい、この辺こう、まあ、そんなに巻き込んで入ってくることもないんですけど、はい、ただこの辺はやっぱり出っ張ってるとやっぱり当たってますよね、はい、そしてちょっとルーフの開け閉めしてみましょうか、はい、これが一応40キロ以内で16秒で開け閉めでしょ、はい、できますね、はい、できるということで逆か、あ間違えた、パーキングをしましょう、はい、そしてルーフの方がこんな感じで、いややっぱり屋根開きいいっすよ。屋根開きいいですよ。屋根引くそうそうなんですよもう普通に乗ってるとこうなんで、あれこれクーペより屋根のこの天井低いですか。低い、低いと思います、はい、ちょっと厚みというかあると、はい、やっぱり厚みがあって、はい、布張ってあるんで、はい、余計下がってるんだと思うんですよね、はい、ちなみに僕の身長だともう完全に頭上はついております。今椅子一番下です。僕もついてます。ついてる感じ、はい、ただ割とこう柔らかい、はい、素材ですからね。あのドイツ御三家 の, あのソフトタップみたいに、はい、なんかあの、はい、カチカチのやつじゃないんで、まあ、ちょっと当たっても別に気にならないといえば気にならないですけど、ね、はい、こんな感じです。そして閉めても後ろの視界は、はい、こんな感じになっております。これ割と早いんでこれ信号待ちなんかでもささっとできてできますね、はい、間違えた、こっちか、はい、これじゃあ今回は試乗を開けていきましょう。はい、もちろんです、はい、ちょっとただでさえこのスタイリングで目立ち度 120% で特別感あるのにさらにそれが屋根を開くスパイダーってやっぱり最強じゃないですか。最強ですよ、はい、これは絶対乗っときたい、はい、持っときたい1台か。そうですね、はい、こんな内装になっております、はい、じゃあ続けて、はい、ボンネット側のトランク、はい、フランクを見てみたいと思います。
一応容量の方が70リッターということで、はい、まあ、お世辞にもそうですね、あの広いとは言えないですけど、広いとは言えないですけど、はい、本当に最低限そうですね、いけるかなと、まあ、もう荷物運ぶ車じゃないですから、はいはい、そして一応パンク修理キットと、はい、もろもろが左右入ってて、当然手袋、はい、2章でございます、はいはい、両側もそう、はいはい、そうですね。そして今板尾さんが持ってるのが、はい、これがウィンドウディフレクター。そう、ウィンドウディフレクターになりますね。普通のクーペとか、はい、あ、クーペじゃない、普通のカブリオレのイメージでいくと、はい、ちょっとハテナマークなパーツですけど、はい、それがヘッドレスト脇のところにぐさっと、はい、刺しますね、はい、ただあんまり使わない。そうですね、使ってらっしゃる方って見たこと正直ないですね、はい、本当にぶっ飛ばすときと、そうですね、巻き込みちょっとっていうときは、そうですね、ぐらいだと思いますね。ボンネットに入っています、はい、入ってます。あと充電のケーブルもここ蓋開けたところについてるということなんで、はい、ついてます、はい、まあ、お近くにコンセントがあるようであれば、はいはい、メンテナーつないで使っていただく、はい、こんな感じのボンネットになっております、はい。じゃあ続いてエンジンルームを見てみたいと思います、はいはい、ただスパイダーだとほとんどエンジンが見えない、見えないんですよね、はい、もう本当にエアクリの箱と、はいはい、だけになるみたい で一応スペックの方が、おなじみ 5.2 リッター V10 ということで、 V10 です。 V10 も一時M5 に積んでたりとか、はいはい、他の車でも展開している時ありましたけど、はい、もう今や唯一ですよね。ないですかね、多分ないですよね。ですよね。あ、そうか、あれとか、そうですね、はい、まあ、その兄弟車の新車だけですね、はい、ちょっと先行きが。でこれもなんで V10 にしたかというと、他のいろんな読み物を読んだで、はい、いろんな読み物を読んで、僕的に多分これが信憑性高いだろうなと思ったのは、はい、他が V8 の、要はミドルサイズのスーパーカー、はいはい、でそこで優位性を取るために、V10 っていう選択肢みたいですね、はい、でそうするとその上のアベンタの V12 を脅かさないし、はい、まあ、他の V8 モデルよりかも優位に立てるってこと、はい、そうですね、はい、まあ、あと圧倒的なトルクと、はいはい、このフィーリングのために V10 が積まれてるってことみたいです、ね、で一応馬力の方がこれ分かりやすくていいですね、はい、そうですね、分かりやすいですね、そのままですね、V580 と言って580馬力、はい、まあ、これ全部ランボルギーニ他のそうです、ね、はいはい、そうです、このタイプで、はい、一応4駆の方が30馬力アップの610馬力って言うんですけど、はい、もうこれどっちにしても、はい、使い切れないじゃないですか。ですね、はい、あとその駆動輪の比率で言ったら、はい、肉の方が、はい、よりこう仕事させてるっていうのがあるんで、はい、あんまりこう馬力低いからっていうのが、はい、あんまり他の車よりないかなっていう、ないと思います、はい、で後期になると30馬力ずつアップして、はいはい、640と610になったりしますけど、はい、まあ、これはこれで全然、はい、うん、いいと思います、はい、だと肉だとやっぱり、はい、メーカーもはっきり言ってるみたいで、はい、そのオーバーステア、はい、オーバーステア気味ですよね、はい、がその楽しめるというか、はいはい、そうですね、体感していただけるということで、はい、もうオーバーステアのコントロール性能を楽しむためってもうメーカーがはっきり言っちゃってるぐらいなんで、はい、まあ、ここを活かせるっていうのはすごくいいところなのかなと、ね、はい、だと組み合わせの、ミッションの方が、7速、はい、まあ、一般的な言い方で言うと DCT ということなんですけど、ね、はい、これなんかランボルギーニ的な言い方があるの知ってます？なんか聞いてます。なんだっけな、それがですね、ランボルギーニドッピアフリッツォーネっていう、LDF っていう、はい、はい、LDF ですね、はい、はい、ツインプレートの手立ちが入ってるみたいです、はい、だと意外や意外、はい、シリンダーオンデマンドもついてるってことで、はい、これが初期の裏感はついてないんですか？ついてないんですよね、確か、はい、スパイダーが出たタイミングの16年ぐらいからだから、そうですね、QC システムがついてますね、はい、なんでこのなりで意外にそういった環境性能とか燃費とかも考えられてる、はいはい、で結構シリンダー休止してるのが分かるっていうパターンと分かんないっていう風に言う人と言うみたいなので、ちょっと今回それちょっと、はいはいはい、するかどうか分かんないですよね。そうですね、その間に、はいはい、ちょっと低負荷時の時にそういう風になるみたいなんですけど、はい、特になんか再始動の時が分かるっていうのが書いてあったのもいくつかあったので、はい、ちょっとそれを、まあ、確認できたらちょっとしてみたいと思います、はいはい、であとは肉モデルになっていることで当然軽くもなってますし、はい、あとは前後の重量バランスの方が結構変わってて、はい、4駆モデルだと、43対57ということなんですけど、はい、肉モデルだと一応40対60ということで、はい、リア寄りの、はい、もう特に乗り味フィーリングがそうです、ね、はい、ガラッと変わってると思いますので、はい、この辺もちょっと乗ってみたいと思います、はい、続いて前頭周り見てみたいと思います。お願いします。
続いてマフラーの音も聞いてみたいと思います。お願いします。はい、じゃあ参りましょう。はい、行きましょう。はい、めっちゃ楽しみなんですけど、ちょっと内装の紹介で足りなかったところ、はい、これここもちょっとこうかっこいい感じなんですね。そうですね、これいいっすね。クロームな感じですね。もう内装特別感が、はいはい、いい感じです。そして結構オプションで、はい、まあ、スポエキオプションだったり、はい、マグネティックライドオプションだったり、はい、まあ、リフティングが今回ついてますけど、はい、あとクルコンがオプションだったり、はい、あとダイナミックステアンがオプションだったりとか、はい、結構あの中古車市場を探される方は、ね、オプションなんかもあの重点を置いて探してもいいんじゃないかな、はい、であとは肉四駆であのサススタビ再セッティングされてるそうです。そうですね、まあ、当たり前ですけどね、はい、まあ、重量も違いますし100キロ以上軽くなってるんで、はい、まあ、あとキャラクターの違いなんかでその辺がだいぶ変えてあるみたいです。はい、でなんか乗り心地がいいって結構書いてるの、そうですね、多かったです。多いですよね、はい、ちょっとその辺を今回確認してみたいと思います。参りましょう。はい、はい、いつもサイドとシフトと悩んじゃいますけど、はい、行きましょう。なんかディズニーランドのキャストみたいな人たちがいますね。いやもう動かした瞬間のこの非日常感わかりますか？はい、この信じられない低さと、はいはい、この屋根が開いてるっていうことと、で今バルブは閉まってますけど、あのもう車じゃないですね、もう感覚が。そうですね、これちょっと久しぶりに乗らせてもらいましたけど、はい、非日常感が半端ないです。半端ないですね。あ、止まった。アイドリングストップはですね、いらないです。いらないですね、はい、ない方がいいですね、逆に。これどこでお風呂でしたっけ、アイドリングストップ。アイドリングだった。あ、すごいですね、ありがとうございます。そしてあの結構2メーター近いシャーバスけど、はい、あの走り出すと車すごくちっちゃく感じます ね、 そうですね、幅は。むしろちょっと縦長に感じるぐらい、はい、乗りやすい。いやいや本当裏感はすごい乗りやすいと思いますね、スーパーカーの中でも。確かに、ただ、はい、ちょっと視界はここが僕の雑魚だと入ってきちゃうん で、 そうです、ね、板尾さん視点にちょっとカメラしてもらっていいですか。僕の目線だとやっぱり入るんですよ入りますよね、完全に入りますね。もうちょっとこう低く構えて本当は乗りたいところ、はいはい、そして乗った感じはあのびっくりするぐらい乗り心地がいいですよね。いいっす、はい、もちろんその軽快なタンタンタンって感じありますけど、はい、いわゆるそのこのスタイリングの車の突き上げ感とかっていうのはあんまりない、はい、ないですよね。ちなみに今モードはストラーダです。あ、ストラーダですね、はい、全然全然普通に乗れちゃいますよね。全然普通乗れますよね。でバルブ閉まってると、はい、音も静かなんで、はい、全然。そしてステアリングのフィールめっちゃいいですね。すごいですね、めっちゃいい反応がすごいリニアな反応で、でもなんか急すぎないんですよ。はいはいはい、なんかマクラーレンみたいにもうちょっと来たらちょっと動くって感じじゃなくて、はい、すごくちょうどいい。え、乗りやすい、乗りやすい、そんな乗りやすいんでしたっけ、はい、まあ、僕らも本当にあの、はい、お店の中にこう入れるとか出すとかそのくらいしか動かさないんで、まあ、基本はですよ、はい、あとはミッションが、はい、あの DC ですけど、はい、適度のクリップがのいいですよね。そうですね、もうこの世代のスーパーカーってみんなそうですけど、はい、なんかこれより前の世代のスーパーカーって、はい、ちょっと動かすときもうんうんうんって感じじゃないですか。そうです。もうだって普通のトルコのオートマと変わらないですよね。変わらないです、変わらないです、はい、少しクリップが速いかなって気がしますけど、はい、普通に乗れちゃいますね。普通に乗れるので多分一番こう乗りやすいスーパーカーではないかなとは思いますね。で今回はちょっとコルサはちょっと心配なんでちょっとスポーツで、はいはい、スポーツでも ESC はスポーツになってますけど、はいはい、そしてバルブ開けていっちゃいましょう。これで、はい、ポチッ、はい、うわ、変わりましたね、全然全然アクセルのレスポンスいいです、ね、
いやこれじゃないですか、やっぱりこれですね。うわ気持ちいいめっちゃ気持ちいい。この V10 サウンドがいいですね。また自然吸気のこのなんちょっと V10 ってすごく表現しにくいじゃないですか、はいはい、V8 と V12 の間の、はいはい、気持ちいい。いい音がいいわ。シフトのレスポンスもめっちゃいいです。いいですね。そして今完全に暖気が終了してますんで、はい、レブも8500まで、はい、伸びましたね。 V10 が8500までもあるんですよ、はい、これはもう電動入りじゃないですか。そうですね。これでもコールスターとかにすると9000になるんだっけな。あれなんだっけな。ああ違うな、違う車ですね。エボだっけな。なんか9000だった気がするんですけど、だってマックス1万ですからね。あこれはちょっといい。そっか、シリンダーオンデマンドがスポーツだと多分効かないですね。ああそうですね、うん、分かんないです。分かんないですねあれ表示出るんでしたっけ。いやなんか出た気がするんですよ、ね、止まってますよって。巡航してる時とかかな。かもしれないです。巡航してる時で不要な時に止めてると思いますね。あなるほどなるほど。結構今シリンダーオンデマンドって昔なんか1990年代ぐらいに、はい、キャデラックがなんか一番最初多分採用したんじゃないかな、はい、で不具合が連発しまくってで一瞬消えたんですよね、まあ、そうでしょうね、はい、で今になってもなんか多気筒の車ってもう当たり前のようについてるじゃないですか。そうですね、はい、だから言ったらこの車5気筒になったらもう本当に RS3 とか DTR とかのエンジンになると、はいはい、これってなんかすごく良くないですか。いいですよ、はい、なんかえ前期とかパワーが一番出てないんでしょうっていう感じが全くない、はい、ないですよね。普通モデルラインナップでちょっとこの、まあ、もちろんこの新しくなるにつれて馬力が上がってったりするじゃないですか、はいすねはい、やっぱり後期の方がなんかいいよねいいよねってなりますけどね。あったりするんですけど裏があんまりないっすね、はい、ないですね。全然いい。もちろんビジュアル的なあのエボの、はい、あのバンパー真ん中出しのマフラーとかもいいですけど、はい、全然前期見劣りしないです。ちょっとじゃあ V10 サウンド、はい、前がクリアですしね。やばいいいですね。やばい。伊藤さんこれは、はい、あの試乗コースを間違えました。間違えましたね。これ高速でしたね。あですね、はい、僕のスキルではですよ、はい、4駆も2駆も、はい、プーって走ってる分には、はい、まあ問題ないですよね。問題もないし、はい、違いも大して感じ取れないなって感じだったんですけど、はい、加速全然違いますね。違います。あそうですね。当然2駆の方がトラクションリアしかかからないから、はい、ちょっとこう暴力的な加速に感じます。感じますね。確かにそうですね。圧倒的な安定感のある加速だったらやっぱり4駆ですね。はい。けどなんかこうすごくこうマインドを刺激されるというかそうっす。アドレナリンが出るのは肉っすね、はい、肉の方が出ると思いますね。もちろんその限界オーバーステアを体感できるスキルもないし、はい、そういうシチュエーションがあるってなかなかないと思うんですよ、はいはい、多分クローズドのコースとか。そうですね。なんかその何ですか、もう本当にあの管理されてるところでちゃんとこうケツをちょっと一回ブワーって出してみるとかしないと多分あんまり違いってないと思うんですけど、あの片輪であればあの全然ストリートの急加速ぐらいで全然わかりますよね。わかりますね。これすごい。いや4駆の絶対的な安定感もすごいなと思ったんですよ。肉のこの暴力的な感じ、ただフロントの接地感抜ける感じ全くないですよね。ないですね。全くない。ご直径です。そしてですね全く見えないです。全く見えないです全く見えないです。音が、はい、もう
3000超えると気持ちよすぎてやばいっす。そうですね。無駄にこうシフトチェンジしちゃう。本当になんか車のサイズと音とフィーリングがこう何ですか、決まった車って感覚がすごくバイクに近い気がするんですよ。ああ、そう言われるとそうかもしれないですね。はい、回転のこの上がり方となんか自分の感じるものと、特に屋根開きモデルってよりこう風を感じられるんで。で乗った感じでいくとやっぱり僕のおでこから上はもうバリバリ風を感じます。バリバリ僕も感じてますよ。もしかしたら飛んでっちゃうかもしれないですけど、ヘルメットがちょっと飛んでっちゃうかもしれない。そういう感じですか。ああ、ちょっとヘルメットが、やっぱり楽しい。だからこのハンドルに集中してるこのウインカーとか、はい、これはちょっとやっぱりあの慣れないとちょっと使いづらい。そうなんですよね。毎回フェラーリとか乗るときも思うんですけど、あれどこだっけってなりますからね。一回気持ちを切り替えないと乗れないですけど、これ気持ちいい。このなんすかね、 V10 の音っていいっすよね。いいですよね。12ってものすごく粒が揃ってる感じするじゃないですか。ちょっとあの V10 ってまあ5気筒もそうですけど、少しこうバラバラっていった感じが、バラバラ感が出ますよね。どっかで感じるじゃないですか。これってもうないっすね。ないですね。ブレーキもカーボンセラミックだけど全然効き、あの温まってなくても効くし、とにかくステアリングフィールもめっちゃいい。これちょっとでも四駆と乗り比べたら迷っちゃうかもしれないですね。そうですね。こっちもこっちで本当楽しいと思うんですよ。まあ皆さんちょっとね、安定してる方がいいとかって思われる方もいらっしゃると思うんですけど、やっぱちょっとこのミッドシップのリアドライブをちょっと体感してもらいたいなっていうのはありますよね。いや、今後これってますます評価が上がりそうな気がします。今軒並み四駆になってってるじゃないですか、ハイパーの車が。そんな中こう肉で真っ向勝負してってる車って、やっぱり魅力的ですよね。そうですね。いや、ちょっと過去一あっという間だったかもしれないです。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、めっちゃ楽しいです。めっちゃ楽しい。よかった。これはみんな乗ったら欲しくなりますね。そうですね。これはね、やばいと思いますね。じゃあ最後になりますけども、めっちゃいい音しましたね。音良かったですね。ちょっとなんかこう聞くだけでこう幸せになれる感じ。そうですね。これ所有していただければもう毎月聞いていただくことも、本当楽しいと思いますよ。ぜひ大宮店にお問い合わせください。というわけで今回はランボルギーニウラカンスパイダーをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。